皆さんこんばんは。夜のウレタン加工の日生化学工業所です。本日のウレタン広しは、皆様が帰った後にウレタンゴムの圧入作業を行っております。この部屋はもったいないので暖房を入れておりません。寒いです。でも頑張ります。さあ、あともう少しです。ウレタンの圧入作業も佳境に入ってきました。寒いですね。春もあともう少し。プロ野球も開幕しそうです。それまでは寒いこの部屋で鍋作業を行いたいと思います。ウレタン加工のご用命がございました。ぜひ日生化学工業所までよろしくお願いします。ありがとうございます。